こんにちは、浜根先生です。手帳アイテムで使える5つのグッズをご紹介します。メインのペン、フリクションシリーズ、マスキングテープ、スタンプ、シールです。手帳周辺のアイテムはたくさんありますが、こうやって分類することで自分が使えそうなものはどのあたりかなということがつかめます。可能な限り商品名を表記しましたので参考にしてくださいね。まずは手帳のメインで使えるペン、どんなのあるかなと見ていきましょう。ジェットストリームエッジ、フィクションポイントノック、ピクーニャフィール、プロパスウィンドウ、エモット、筆の助しっかり仕立て、ボールペン、サインペン、筆ペンのラインナップです。まずはジェットストリームエッジ。こちら 0.28mm の油性ボールペンでかなり小さく書けます。フィクションポイントノックは 0.4mm。フィクションといえば、こすって消せるボールペンですね。ピクーニャフィール 0.7mm。0.7mm だとこのぐらいの見え方です。次はサインペン。プロパスウィンドウ。0.4mm。軽やかな書き心地です。エモット 0.4mm。こちらは黒ではなくって、特別なインク、紺色ですね。最後は筆の助しっかり仕立て、筆ペンですが、とりあえず細く書いています。裏写りも見てみましょう。まあ、標準的な感じですね。手帳の紙は薄いですから。もう少し特徴を見ます。ジェットストリームエッジ 0.28mm。小さく書くならこのペン一択です。かなり綺麗に書けてますよ。筆の助しっかり仕立て、せっかく筆ペンですので、太さが出る、キャッチーな文字が書けるということも多くの方に知っていただきたいところですね。タイトル周りなど使います。プロパスウィンドウはツインペン、細書きとマーカーがあります。マーカーは窓が開いてるんですよ。普通に引けたり、マーカーの脇でも線が書けます。お気に入りのペン見つかりましたでしょうか？ぜひゲットして書き心地を確認してみてくださいね。こすって消せるボールペンで有名なフリクションシリーズをご紹介です。パイロットコーポレーションのもので、インクに秘密があり、60度以上の熱を加えると消えるんですね。ボールペンだけでなく、マーカーやスタンプもあります。まずはオーソドックスな使い方を見ていきましょう。書いたものをボールペンの裏についている専用のラバーでこすると摩擦熱で消えます。そして消えたところの上にもう一度書くことができますよ。マーカーでも同じです。書いたところ乾いてから後ろについている専用のラバーでこすって消します。スタンプも同じように使えるんですね。ラバーはこの四角い部分全部です。気をつけなくちゃいけないのは、結構このラバーが硬いので擦り続けると紙がへこむということでしょうか。次はフリクションシリーズのラインナップご紹介です。まずは3色ボールペンですね。0.38mm です。黒、赤、青がセットされています。こちらは独立した3色のボールペンです。フリクションポイントノック04ですね。黒、赤、青です。一体化したのがいいのか、独立したのがいいのかは、その使い方によりますよね。インクの色はまあそれほど違わないかなという気がします。手帳に実践です。ポイントノック04の方で書いていきます。細いペンなので細かなところも書けますし、なんといっても間違ってしまったら専用のラバーで擦ると消せるというのが嬉しいですね。まあ、鉛筆でいい方はいいんですが、ボールペンでしっかり書きたいという方は、このフリクションシリーズ愛用されている方、とっても多いのではないでしょうか。フリクションシリーズのマーカーのご紹介です。こちらはふんわり色で綺麗が作れるナチュラルカラーです。本当色が綺麗なんですよね。もちろん間違ったら専用のラバーで擦れば消せます。蛍光ペン、マーカーです。優しい色のソフトカラーと書いてあるんですが、ちょっと優しすぎて見えないかなという気がするんですが、まあお勉強されている方など何か用途があるのかもしれません。さて、実験でドライヤーで消してみました。もうほんと一網打尽というぐらいにあっという間に消えましたね。ですので、ペン自体が高温になるとインクが透明になるとのことで、ペンの取り扱いは注意しましょう。こすると消せるフリクションスタンプは手元に10本ありました。お天気を押してみましょう。晴れ、曇り、雨ですね。インクの色は変えることはできません。全部で60種類もスタンプは出ているようなので、気になる方は公式サイトからチェックしてください。手帳デコに欠かせないものといえばマスキングテープですよね。普通のものではなく、水性ペンで描けるマスキングテープというものがあります。デザインもいろいろ、こちら白黒でシックでおしゃれなんですよね。タイトル周りに使えるデザインです。ミシン目が入っているのでとても綺麗に切ることができます。水性ペン OK ということなので、筆タッチサインペンで書いてみます。マンデー、
と曜日を書いて使うのもいいですよね。こちらはミシン目はない普通のマスキングテープですが、水性ペンで書くことができます。好きなサイズに切れるというのもいいんですよね。とりあえず2021と書きますが、例えば to-do など目立たしたいところに使うという手もあります。お花の枠飾りのマスキングテープもあります。まあ、色違いもあり、十分なデザインがあっていいなぁと思って見ていました。しかし途中のものを使うとマスキングテープがバラバラになってしまうので、巻き戻してやっぱり順番に使うのがいいんじゃないのかなという気がしていますよ。こちらもミシン目入りで綺麗に切ることができます。手帳に貼り付けて、カリグラフィー専用のマーカーでゴシック体の I という文字を書きました。にじむことなく綺麗に書けていますよね。このようなマスキングテープを使ういいところというのは、手帳を使った時にレイアウトにメリハリができることです。いちいちイラスト描くの大変だなという方は、このようなマスキングテープを利用するといいですね。まあ、何よりも、あ、このテープ使って何か描きたいという気持ちにさせてくれます。無印良品のフリーダイアリーミシン目入りマスキングテープです。バレットジャーナルに重宝します。曜日と赤い丸や祝日に貼り付けるものです。つなげて使ってもいいですし、1日分だけ貼り付けてもいいです。富士がちょっと不定期なので、このシール役立っていますよね。手帳にスタンプを押す方もいらっしゃいますよね。ノートブックセラピーのスタンプ25個、大小いろいろなものが入っています。例えば大きいこの枠のものはトラッカー、何か追跡記録したいもののために使います。こちらは日付とトータル、お金の出し入れなどチェックできます。日記にスタンプを使うのもいいアイデアです。無地のノートや手帳を使って書けるときにだけ書くというスタイルもいいのではないでしょうか。スタンプをきれいに押すには、平らな紙に真上からまっすぐ優しく押すことなのですが、手帳は若干盛り上がりがあって難しさがあります。今使っている手帳はドットがついているので見やすいなって、まあまあ押しやすいんですよね。何しろやっていくうちに上達する、たとえそれがスタンプであっても嬉しいことなんですよ。こちらは年間マップに記入したその隙間にスタンプを押した例です。左側に置いているもの、ところどころにスタンプ入っているのは分かりますかね。小さなスタンプを穴埋め的に使うというのもいいでしょう。シールやイラストよりも目立たないので使いやすいと思います。アルファベットスタンプというものもありますね。こちらはフェリシモのクラフトお手紙のプログラムの中に入っていたスタンプです。ゴシック体のアルファベットスタンプ、ちょっと珍しいんじゃないのかなと思います。ただ、押すだけでも楽しいのがアルファベットスタンプです。ちょっと頑張ってバレットジャーナルなどに使うというのもいい方法ですよね。月曜日のいろんなバージョンです。手帳の扉ページをアルファベットスタンプで作るというのもいいと思います。ジャーナルとスタンプしていますが、真ん中にスタンプするの難しいんですよね。他の紙にお試しして慎重にやっていますよ。スタンプだけよりも手書き文字と組み合わせることでより素敵に見えます。手帳にシールを使うのも楽しいですよね。これはモレスキンの手帳におまけでついてくるシールですが、溜まってきたので使ってみることにしました。皆さんもとりあえず買ってはみたけど使ってないシールがあったら、お試しで貼ってみると気分転換になりますよ。シールはこのイベントの記号にしようなど案が浮かんでくるものです。動画ではカレンダーの予定を記入していますが、シールって結構インパクトがありますよね。マステと違って貼ったら剥がせないのも緊張します。また使いたいシールがなくなったらどうしようという在庫管理の不安もありますよね。このあたりはもう正直、デジタルでスケジュール管理したら一発で解決する問題なのですが、せっかくアナログ手書きをやりたいなら、手元にあるものを気楽に使い倒していくくらいの意気込みがあってもいいのではないでしょうか。モレスキンはイタリアの手帳メーカーなので、なんというかキリッと素敵に仕上がりました。動画いかがでしたか？手帳に使えそうなものは見つかりましたか？ペンはさておき、マステ、スタンプ、シールをすべて盛り込むともうトゥーマッチですので、手帳のサイズや賑やかさの好みなどを考えてアイテムを絞るといいですね。動画良かったよという方はいいねボタンをお願いします。次回の手書き動画でお目にかかりましょう。さようなら。